とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日も妖怪学園 Y、YY 学園生活をやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。今日は、マタロウが変身する最強のヒーロー、ラストティーラインの必殺技、一番強い必殺技だね。氷塊ゼロストーム。これの入手場所、やりたいと思います。どこで入手できるかっていうと、ここです。極恐るべしピラミッドパワー。まあ、極じゃなくてもいいんだけども、ピラミッドパワーで出ます。まあ、早速、行ってみましょうか。はい、来ましたね。ピラミッドの雑魚ではなくて、ボスで出ます。しかも、新ドーベルではなくて、普通のドーベルの方ね。新ドーベルからじゃなくて、普通のドーベルから入手することができます。うん、で、ドロップ率は悪くない。2回行けば1個は出るぐらいの感じかな。いやー、そこまででなんか、3回行って1個出るぐらい。それぐらいだと思っておいてください。でもまあ、もうこのボスの戦い方とかもみんなもう慣れてるでしょ。余裕じゃない?で、ラストティーラインで行こう。行くぜ。そんなにね、なんだろう、強い必殺技ではないかな。うん、いや、もともとがそんなにね、めちゃくちゃ強いキャラクターではないので、うん、変身してもこんな感じかな。もうちょっとね、ダメージが出ればよかったんだけど、ダメージがまあちょっといまいちです。おお、ちょっと待って、アースウォーカーノアがもう HP ギリギリじゃないか。うん、もうちょっとね、ヒット数を稼ぐ感じだったらばダメージ出たかな。どうしても陣兵の半分以下の火力しかないから、設定して使ったりはしないんだな。出るか出るか、あ、出た。2つ出てます。2つ、まあ、今回は2つだけども、まあ1個の時もあるし、ハズレの時もある。まあ運が良かったね、今回は。はい、ということで今日は氷塊ゼロストームの入手場所やってみました。多分他にも出る場所があると思うんだけども、まああそこは極でレベルも高いやつが出るのでおすすめです。うん、ドロップ率も悪くないぐらいだと思うんだけど、出ない時は出ないので、まあその時は周回してやってみてください。ではね、また出していきますのでチェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録、高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。そいや。